では、プライジングディファレンス、重視するのはディファレンスって敬意でしたっけ。ある種の人にとって喜ばしいことは別の人にとってほとんど喜ばしいと感じられないかもしれないと、はい、アーティザンは寛大な扱いに満足し、はい、自分が寛大であるっていうことに満足し、はい、SJ ガーディアンは感謝、はい、NF アイデアリストは独自の自己と認識されることによって喜ぶ、うんうん、わかる、はい、確かにレーショナルも NT さんも寛大さや感謝認識に無関心ではないが、はい、特に称賛してくれる人、称賛者から自分の制作物についてコメントを求められた時、特にその理論の解説を求められた時に彼はより喜びますと。 NT はそのような敬意を彼ら自身の個人ではなく自分たちの制作物に対して与えられたものだとみなすと。なぜなら何か作る何かをするとき、それは通常長いこと時には脅迫関連的な分析の結果がその制作物だと。なので特に優れているわけではなくても彼らの制作物は注意深く構想され、賛否が考慮され、含み排除の誤りが修正されていると期待されますと。しかしレーショナル NT は敬意を求めることができない。同様に SJ ガーディアンが感謝を求めることも、アイデアリストが僕って分かってよって認識を求めることもできませんと。それは自然な形で彼らの仕事に対する関心から生まれるものでなければなりません。もちろん彼らの視点では注目に値すると考えられている成果を上げてない場合、その問題に関して相談を受けたいっていう欲求はありません。しかし何かを上手に達成した場合、その制作物の定義や説明を求められれば喜びます。またそのような質問が寄せられない場合、あるいはさらに悪い場合は他の誰かが彼らの達成したことについて説明を求められると失望することがありますと。あ、なんかよくこれ、はい、悩みでもいただきますよね、はい、彼らの問題は彼らの達成がしばしば非常に高い技術を要する、例えばコンピューターチップの開発などの、そのため多くの人がそれがどれほど難しかったかをぼんやりとしか把握していないことであり、あ、なんかごめんって思います。なんかこんなんすぐ作れるでしょって、まあ、すぐ作れるとは思ってないですよね。君ならすぐできるでしょってやりがち、まあまあ、僕的にはすぐ作れるとは思ってないけど、はい、そんな大してこうそこに敬意を払ってないみたいな、はいはい、そのため制作者に感謝の意を表す理由がほとんどないか全くないことですと。したがって多くの NT レーショナルが偉業を達成しても彼らは一般の人々にとっては無名の英雄であり、そのため家族や同僚、そしておそらくは自分たち自身にだけ英雄とみなされますと。これは苦しいですね。反省だなって思いました。まあ、敬意が欲しいわけですからね。あの敬意をちゃんとその難しさを評価してない、はい、評価してない僕はいます、はい、断言します、います。こんなんできるでしょうじゃなくても、あ、僕はこんなんできるでしょうっていうよりはざっくり、あ、大変そうだねで片付ける感じですよね。マイクロチップの開発とかどれぐらい大変かなんか分かんないじゃないですか。分かんないです。でもまあ大変そうっていうのは分かるじゃないですか。簡単にできるとは思ってないですよね。あ、思ってないけど、はい、大変そうっていう言葉です、はい、大変そうぐらいにしか思ってない、はい、実際どれぐらい大変かは分かってない、どんな注意があるかも分かんないです、はい、から、あ、大変そうだねで終わるわけじゃないですか、はい、敬意を表しても、あ、大変そうな仕事だねってそうですね、あの、はい、車の装備表とか作るって言われると、はい、あ、それはやったことがあるから大変だねって分かりますけど、はいはいはい、NF の方が NT よりも教養があって抽象的だと、まあ、この教養の、あやさんの言う教養の
定義が何か物事をよく知ってる的な好みの問題ですか。好みの問題はあると思います。 NT はなんかもう仕組みじゃないですか。ロジック的な知識は多いけど、はい、なんか一般教養的なロジックとは関係ないものは NF の方がたくさん持ってるみたいな感じじゃないですか。大事にしてるものが違いますから、はい、何が重要かの違いが、はい、何が重要か重要だと思ってるか、はい、これやっぱ面白いですね。では最後ですね、アスプリング脂肪、何を脂肪しているか、うん、でレーショナル NT さんはウィザード、魔法使いだと。アスプリングトゥービーアウィザード、 NT レーショナルは戦力的な知性を非常に高く評価しているため技術の魔法使い、特に科学の天才を自分たちのアイドルとする傾向がありますと。結局のところ魔法使いは自然に対してほぼ魔法のような力を持っている究極の科学者であり、科学の4つの目的、出来事の予測と制御およびその文脈の理解と説明を追求する一貫性のある姿勢を持っています。 NT レーショナルを除いてみれば科学者が現れるかもしれませんが、レーショナルがなりたいと望む姿はそこには魔法使いが現れるでしょうと。メルリンは、メルリンっていうのが多分小説家の方なのかな、ラーナー・アンダローっていう、作詞家が出てきました、はい、作詞作曲と歌が出てきたんですけど、ちょっと違ったらすいません、まあ、そのまま読みます、すいません。メルリンはラーナー・アンダローのキャメロットでアーサー王の魔法使いとして知られており、若い彼はアーサーにとって最も重要な教訓だと考えるものを教えます。あ、キャメロットの中に出てくるものなんですね、はい、すいません不勉強で。メルリン、それらすべてにはたった一つのことがあります。学べ、世界がなぜ動き、それを動かすものは何かを学べ。アーサー、考えることができないならどうやって学ぶことができるかな。メルリン、そうだな、考えることだ少年、できるだけ頻繁に考えを利用する習慣を身につけるべきだ、はい、はい、という引用がありました。しかしジョナス・ソークも聞いてみてください。彼は生物学の魔法について自分の見解をこう説明しています。私が学ぶことは、私たちが触れてきた本以上のものがあると気づいた時、はい、そしてそれから医学に科学を導入しようと興味を持った時、私はその魔法には論理があると認識しました。生命は魔法であり、自然の働き方は非常に魔法のように見えます。私はそのシステムがどのように機能するかを理解しようとしました。私は私が非常に感銘を受けたその魔法の論理を引き出し始めましたと、はい、NF が魔法っていう言葉は神秘なんですよ、はい、でも NT さんが言う魔法っていうのは、はい、科学なんですよね、はい、このプログラムというんでしょうか、まあ、仕組みじゃないですか、はいはい、っていう、まあだからこの同じ日本語っていう言葉を、はい、タイプが違う人が使うわけじゃないですか、はい、それはなんかずれますよね、はい、で何が大事って思ってるのも人それぞれ違うわけですし、はい、だからなんか、まあ、ものの本によると、まあ、私が ENFP だとすると、はい、ENFP が冗談だと思って軽く口叩くじゃないですか、はいはいはい、全くそれが冗談に見えないらしいんですよね、はい、ことがある、はいはい、もう僕はずっと冗談をバーって喋ってるだけなのに、はい、この人は何を言ってるんだろうって、はい、何起こってるのみたいな、あ、みたいな見え方をよくされるらしいです、はいはい、という NT の説明でした、はい、でもまあこのチャンネルを見てくださってる方も多くが NT だと僕は思ってます、はい、はい、ありがとうございます。